谢陛下。说呀，他们说晋文朝的奸臣和正犯都已经伏法，只是可怜他们无辜的妻女。陛下登基之时，圣恩如同旭日之。
もんじゃないでしょ。気圧とかやります。やらせてください。そうかそうか。君名前なんだっけ？伊勢なんだってば。おーし。インタビューのテープ起こし。魚に見えなくもないです。これが空から降ってきた。そう決めて。なんかいないんだ、どこにも。俺さっき姉ちゃんが空に消えていく夢を